京急羽田空港行き12両増結運用が廃止されました。京浜急行電鉄は、今日25日、羽田空港行きを12両増結での運転を終了しました。京急線では、平日に1日2本、特急羽田空港第1、第2ターミナル行きが12両増結で運転されていました。津市葉山駅7時9分発と、浦賀駅7時12分発の1日2本です。金沢文庫駅で、前4両を連結、神奈川新町駅で、前4両を切り離す運用で、金沢文庫から神奈川新町間の約 20km を12両編成で運行していました。この他の区間は、8両編成での運転となっています。また、神奈川新町駅上りホームで切り離しが行われる運用はこの2本のみです。京浜急行電鉄では、明日26日に23年ぶりの大規模なダイヤ改正が行われます。このダイヤ改正により、羽田空港行き12両増結運用は廃止されることとなりました。また、神奈川新町駅上りホームでの切り離しも消滅します。今月28日のダイヤ改正以降は、横浜方面からの羽田空港発着列車が8両以下に統一されることとなります。浅草線系統4社でのダイヤ改正は、土休日が11月26日、平日が11月28日です。これで、11月25日の KAB ニュースを終わります。